ルイ、なんか足長くない？足長くない？え？何このファッション？令和のファッションなのこれ？ルイくん何してんの？偉いやん。掃除してくれてるの？ねえ。汚いもんね。明日水替えするけん。こっちは綺麗けどね。こっちは？え？そっちはまだほら最近赤ちゃん生まれたけんさ。当たるの？ちょっと動画じゃわかんないけど。これね。リュウくん、YouTube さチャンネル登録。よろしくお願いします。ちゃ。報告あります。報告ってなら。報告です。報告お願いします。違います。2800人突破しました。おっぱい人にありがとう。あ、今おっぱいって言った今おっぱいって聞こえたけど、あ、違うね。そう突破しました。やっぱおっぱい好きだ。やっぱおっぱい好きよね。子供っておっぱい好きよね。ありがとう、いつも掃除してくれて。こっち大きい魚やもんね。出てやったら、うん、これとか死んどんの？死んでないよ、それ生きとるやん。一人死んだ、ね、ああ一匹ね、うん、そうね、やっぱ寿命があるからね、魚は。人間と一緒で。え、仕方？跳ねたね、おやがしまる。こっちのエビも可愛いからね、うん、ほら、こっちにね、あのエビ入れたら多分食べられる可能性がある。え、ね、だってほらこっちの魚さ大きいじゃん。じゃあこっち入れよう。そっちは多分死なけど、ほらそっち餌ないやん、エビの。こっちはほらこういうなんかね、いや食べられるやん。こっちが餌やってさ食べられる。エビが、エビは食べられる。だってこっち赤ちゃんの方がちっちゃいじゃん。だからエビは赤ちゃん食べたね。こっち綺麗になったよ、ほら。さすが、ありがとうございます、ね、髪切りたいよね。ああ、もうロックリーになってるもんね、毛が。やばいよね、まだ取って。ちょっと待って、1ヶ月しかハゲ取るやないかい。いや、ハゲってねハゲってね。君は舞台になってんだ。はい、なんて言いました？パパに向かってなんて言った？バイバイバイ。うるさい。パパの血を受け継いでますね。これおっぱいぶよぶよ。あ、まあ、あ、ネタありがとうっていつの話？違う、これね、ルイがあの、あ、練習ね。そう、 LINE で送ったの。ありがとう、ありがとう。もう5歳やけんよね、ひらがなわかるもんね。よかった、うち練習。じゃあ問題出します。4+3は8。4個のリンゴ、3個のリンゴ足したら9、7、4。正解、7です。じゃあ4+4は8。正解。じゃあ3+9は3+9、うん、13。あ、惜しい。正解です。難しいね。まあ、多分小学校になったらいっぱい足し算するけん頑張ってください。はい、じゃあバイバイ。いやです。じゃあバイバイってしてよ。いやです。はい。